診断お願いします。ありがとうございます。録画させてもらってもいいですか？もちろんです。はい。ありがとうございます。で、ネット使わせてもらってもいいですか？はい。はい。はい。その違いが分かってない、このアナログな。いい、全然、Facebook とかに載せたいな、というだけなんで。はい、全然 OK です。ありがとうございます。すいません。で、動物占いってしたことあります？ないんですよ。そうなんですか？意外。意外でしょ。そうそう。昔12種類のやつが流行ったんですけど、私が勉強したのが、60種類ぐらいあって、なんか他にもいろいろ、入ってるやつなんで、すごい細かくわかるみたいなんですね。で、なんかエスパーとかね、魔女とかね、いろいろ言われるんですけど、なんですけどね。で、まさよさんはね、ちょっと待ってくださいね。なんかすぐに決めてすぐ動かない人じゃないですか？決めた時と行動の時間があるということですか？そうですね。そうです。なかなか怖がって動けない。ゴーがなかなかですよね。全体を見てから動こうかどうしようか決める感じですよね。そうです、そうです。ね、バッとしてバッてする人、おーとか思いますよね。私には無理みたいなね。私絶対無理って思う。バッとしてザってする人はゆっくり決めてする人羨ましいみたいなね。そうなんですか。お互いがお互いなんですね。そうね。ここが私と反対やなみたいに言ってたところで。それやったんですか？それなんで、私バッとしてザッと行く人なんでね。私何が違うの？何が反対と。いや。言葉の余韻にぞっと。すいません。そんな大した意味はなかったんですけど、すいません。そこまで気にされてたんや。まだ食ってない？いや、すいません。すいません。そうね、意外とね、デリケートなとこがあるみたいなんですよ。意外と。すいません。意外と繊細みたいな。意外とって。だから多分そういうとこでしょうね。その気になってしまったみたいなとこはね。結構気にしいです。気にしいですよね。気にしいです。気にしいですよね。それどういう意味とかね。疑い深いっていうのもあるみたいですね。それほんまに大丈夫みたいな。うさんくさいのはすごい心配みたいな。心配ですね。心配ですよね。だから周り見て、OK なんやと思ってから行動するタイプ。そう、状況周りを見ながらね。そうです。めっちゃ当たってる。めっちゃ当たってる。よかった、当たってて。そう。ほんで結構面倒見いいですよね。はい。なんかほっとけない。ほっとけないですよね。で、あれですよね。笑いながら、なんかきっつい一言とかをポロポロって言って、地雷踏む系ですか？はい。めっちゃ踏みます。めっちゃ踏みます。2、3日前も踏んできた。ほぼ多分爆発したやろなぐらいの、爆発した後は知らんけど、絶対爆発したよなっていうことをやってきてしまいました。うわー、なんてタイムリーな。もっと早くこれ知ってたら。そうやねん。で、パッて見た時に、リコさん5時とかやんか。起きてるけど、多分頭回れへんとかね。すいません。意外と5時とかね、人気なくて、なんでやろうみたいなね。私やりたかったんですけど、自分にまず起きる自信がないの。いや、普通は起きてるけど、この日に限ってとかいうパターンかなとか。で、6時台とかは絶対私お弁当で悲惨になってるよねとか。そう、6時台はね、みんな逆に忙しいですよね。一番この6時から7時はやめてくれっていうのはありますよね。で、5時台 OK やったんですけど、次5時台行ったろうと思ったら、もうそこ埋まってた。惜しい。こないだあったのにとかいうのがね、何回かあって、で、今日やったんです。ゴーするのは遅いからね。遅いからね。そう。これ全部、これも OK やわ、5時言うてみたらもうないなかったっていうね。反省の日です。そうね。で、最悪のパターン考えながら動きますよね。そうですね。最後の最後決めるときにね。そうです。あとポチってするだけやねんけど、ちょっと待って、もう一回。ちょっと待って、最悪これは
こうなったらいける私みたいなね。そう。それ。で、今回は今日っていうことで、逃しちゃったりとかね。そう。ある。で、今日でした。はい。でも今日がタイミングやったんかなとは思うんですけど。そういうのね。自分のね、タイミングがありますもんね。はい。もうそれはいいと思いますけど。何その微笑み。いや、だから、そうなんや、と思ってね。で、結構なんか自虐ネタとかも、全然大丈夫ですよね。大丈夫です。大丈夫ですよね。だから、どこまで繊細やねんっていう話ですよね。まあね、そうなんですよね。でもなんかこう、バシッ切られるともうちょっと。もう立ち直られへんぐらいの勢い。なんか、頭の中で反復しますよね。反省会。します。負のループに入ったりとか。入ります。ね。入ったら長いんです。長そう。でも絶対それ見せませんよね。見せないです。見せないですよね。そういう時に限って微笑んでます。微笑んでますよね。そう。かっこいい自分を見せたいっていうのがすごいあるんですよ。かっこしいなんですか。そう。かっこ見せたいみたいな。スマートな自分を見せたい。だから逆に言えばなんかしんどいとことか苦しんでる自分は見せたくないっていう。当たってるもうね。でそれしんどくなる時もあるんやけど。そう。まあそれはもういいね。もうしゃあないね。もうしゃあない。見せたくないとこやからね。もうどうしようもないですよね。そう。いやめっちゃ当たってる。で結構後から悔やんだりとかも。しますね。ありますよね。じゃなかった、こうじゃなかった。そう。でもそんな思ってもしゃあないねんけどね。私未来を見る人なんで。私振り返ってます。そう、振り返る人なんですよ。だから、反省会とか好きですよね。そう、一人反省。そう。人に言われたら、なんかもう余計落ち込むから。むしろ私だけの反省会。オンリー。でも、それで、なんかある程度、こう、もう出し尽くしたらもう OK なんですよね。そうです。ある意味デトックスみたいなね。そうですね。だから結局、すっごい遠回しに見てる人は、あの人何してはんのぐらいの勢いと。一人で苦しんでるみたいな。そう。だから一人でわめいて、一人で泣いて、一人で苦しんで笑ってるし、みたいな。で、以上完結。以上終わり、みたいなね。何やったやろ、谷口劇場。巻くみたいな感じ。一人芝居めっちゃ好きですね。だからそういう。で、それで次のまたことをできるようになるんで、いいんじゃないですか。いいんですか。めっちゃ他人事。いや、もうね、だからそれが、その、1年悩んでずっと1年前のことって言うやったら困るけど、そんな長いこと引っ張らないでしょ。そうですね。そんなに引っ張らないです。もうだってしんどなってきたからもうええわっていうパターンです。そこでね、こうプッて切れるんだったらね、全然ね、いいですよね。私もうほんま反省会とかしないから困ったもんですよ、ほんまに。半分分けて足して2で割ってぐらいの勢い。そう、ほんまに思うもんね。そうなん。何足して、ちょうだい。いや、私もちょっとはね、反省せなあかんなと思うんですけどね。なんかこう、そう、忘れちゃうんですよね。過去したこととかをね。めっちゃ失敗とかね。めっちゃ羨ましい。で、こうなってから、そういえば前もこんなあったみたいなとか、もある。ですね。そう。まあ。で結構、親分派だなところがあってね。弱いものを守るためには、頑張るみたいなね。当たってる。そうです。当たってます。そういうとこがあるから。そうです。ほっとけないんです。そう、ほっとけないよね。自分に何ができんねんっていうもう一人の自分がいてながら、ほっとかれへんから。いや、でも私いかな、ここで、みたいな。そう。普段、なかなか出発せえへんのに、そういうとこだけはなんか、わーって言ってしまって、言ってしまってから痛いやんっていうのがよ。なんで反省会始まる。なんで言ったんや、私みたいな。ね、守ったはずの人にさほど感謝されへんかって余計落ち込む。でもそれも見せたくないよね。スマートで降りたいからね。しれーっとね。そう、しれーっとなんかこう、もうついでに助けたったよぐらいやねんけど、でもほんまはめっちゃ頑張って助けてんねんね。めっちゃ頑張って助けに行ったのに。そう、ええ人やねん。それです。まあ、それで終わり。そんなみたいな。そうなんですよ。なんかちょっとね、心と表の見せたい部分のギャップもあるんですけどね。あるんですね。あるんですけどね。まあ、それはしゃあないね。しゃあない。そういう人ない。
だってどうしようもないし、そんなね、かっこ悪いとこ見せたくないでしょ。まあそうです、そうです。で、かっこ悪いとこ見せれる人すごいなとか思いますよ。私には要せんわ、みたいなね。思います。思いますよね。このプライドどうにかしたい。そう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 。そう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 。ね、だからバカにされるとかも絶対ダメですよね。そうですね。なんだろう。ネタにされるとかじゃなくてね。そう、ネタはいいんです。ネタはいいんです。利用されるとかね。ダメですよね。ダメですね。ダメですよね。もうこの人の縁終わったな、みたいなね。私を利用したんや、あんた、みたいな。そうですね。それが分かった瞬間に、スワーッと冷めていきます。さーって、どっか行きますよね。行きます。行きますよね。もうシャッターカチャーン、カチャーン。もう上がらない、もう上がらない。そこは二度と上がらないです。上がらないと思うわ。私をバカにしたやつ、みたいなね。そう。そのための地雷をこの間踏んできたんです。えらい泥沼ですよね。だからね。私は閉めてるし、向こう炎上してるしですよね。だからまあ、向こうがそれは悪いってことでね。いいですか。多分ね、自分の中でもう反省会せんと、もう向こうが悪かったんやってね。私に対してそんなことするなんてありえへんぐらいでいいんじゃないですか。わかりました。私どうしたらいいんですかっていうか、どうなるんですかっていうか、これどうなるんですか私。このまま。結局私って何なんですか、動物で言うたら何かとか、そんなんはわからないんですか。動物でね、トラ、黒ヒョウ、コアラですね。何トラと黒ヒョウとコアラなんかエキゾチックやわ。エキゾチックな、そう。でもコアラみたいなね。コアラのマーチなんや。そうなんです。で、トラってね、結構ね、偉そうな人多いんですよ。最悪それ。そう。ね、まあ。そう。で、黒ヒョウは結構、あれなんで、スマートに見せたい系の人が。それが黒ヒョウなんです。そう、黒ヒョウなんで。だからそこが、表に見せたい部分が黒ヒョウなんで、だから最先端のものとか弱いですよね。これ新作とかね。弱いはず。弱い派ですね。新作やでってか思うんですよ。じゃあまずそれ言っとこうかって。食べ物選ぶのも、これ新作のなんとかのケーキですとか言うと、じゃあもうそれ言っとこうか。それ食べとかな、みたいな。感じかな。はい。おっしゃる通りです。リカさんに丸裸ってやつです。いや、もうね。で、動物で言えばコアラちゃんのところなんですけど、コアラの部分っていうのがね、めっちゃ頑張った後、ちょっと休憩せんとしんどいんですよ。だから、めっちゃ頑張った後、休憩取る時間をね、ちょっと余裕を見といた方が、ストレス溜まったりとかね、鬱になったりとかね、なんかそういった、こうにしんどくなっちゃうんで、それは気をつけた方がね、いいと思いますね。はい。で、そうですね。あとね、外に出ていく方がエネルギー充電できる人なんで、もうね、めっちゃ出ていきはりますよね。いや、最近引きこもってるんですけど。そうなんですか、寒いから？いや、それもあるけど、基本は私引きこもりやったんです。そうなんですか。だから、この2局面どっちなんやろうっていうのがちょっと悩みがあって、それもあってこれを申し込んだんですけど、やっぱり、だからどっちがほんまの私なんやろうって。だから出ていきたいのが私なのか、実は一人も実はすごく好きでっていうのがどっちが私なんやろうっていうのがあって、それ知りたくて申し込んだっていうのもあります。そうなんですね。ありがとうございます。自分のペースを乱したくないっていうのはあるんですよ。で、すごいちょっと頑固なところもあるんで、人の意見はあんまり聞かず自分の意見を通したいみたいなね、とこはあるみたい。ですね。で、そう。でも、なんだろう、こう、出て行ったことで充電できる人と、なんかじっくり家に引きこもってじーっておることで充電できる人がいるんですけど、どっちかっていうと、外に出て行った方が充電できる人なんですね。そうですか。ただ、家に降りたいっていうのもあるでしょ？あります。で、それがね、コアラちゃんだと思うんですよ。降りたい部分がコアラなんです。そう。疲れたら休みたいっていうのが。そうやわ。だから、休みたいときは休んだ方がいいと思うんですよ。なるほど。で、絶対に休みたくなくなるんですよね。すっごいね、外に出て行きたい人のはずなんで。多分、今、ちょっと家に引きこもってるんでしょ？それ、この間しんどいことあったからちゃいます。
あ、そうそう。メニュー変更したりね。もうなんか肉体的にも精神的にももう私ダメぐらいの勢い。そうそう。で、そこでね、さらに頑張っちゃうと、コアラちゃんは病気になるんですね。あ、そうそう。あかんでしょ。あかんでしょ。なんかバリバリコアラの知ってる人がいてるんですけど、なんか社長さんでね、1年ぐらい3年って言ってたかな。なんかすっごい頑張って働いたんですって。もう夜も昼もなく、休まんと。ほんだら、入院しはったんですって。しかも何ヶ月も。長期入院。あらま。ね、だからコアラは休まんとダメですよ。わかりました。じゃあ今出ていきたくないのは休みたい。そうそう、休めってこと。ちょっとぼーっと。そう。なんかもう、温泉とか、南の国とか好きなんですよ、コアラってね。あ、そう私、南大好き。ハワイ大好き。で、夏とか好きでしょ？大好きでしょ？大好きでしょ？冬大嫌いです。そうそう。何月生まれでしたっけ？7月。あ、そうそう。コアラの夏生まれ、特に夏好きなんですよ。これほんまなんや。いや、めっちゃドンピシャ。これほんまなんや。ほんま。夕日好きでしょ？大好き。寒がりでしょ？めちゃめちゃ寒がり。これほんまなんや。逆にめっちゃ素直ですね、私。そうです。こんなにコアラが出るんですね。むしろコアラです。むしろコアラみたいなね。そうなんですよ。あ、そうなんや。だから、次男コアラなんですよ。次男バリバリコアラなんですけど、もう頑張って動いたときは、次も瞬間にして動かないですからね。ものすごい動く人やのに、一切動かなくなるんですよ。当たってます。ほんまにびっくりするぐらい動かなくて。わかる。もう自転車で行くような距離をもうブワー走って帰る子ですよ。それが動かなくなって。わかる。で、すごい心配なんやけど、そうってしてほっとくと、また急にガー動き出す。わかります。わかるんや、コアラ同士。めっちゃわかります。めっちゃわかります。めっちゃそう。もうまさにそうなんですよ、コアラちゃん。そうなんや。よかったね。だから無理に動かんでね。帰ってきた？そう。どうしたんかゆい？ペラペラかゆい。かわいい。はい、オッケー。ペラペラ治った。で、そう、好き嫌いが意外と激しい、みたいですね。それは、人に対しても物に対しても？そうですね。なんかこだわりが。こだわりがあります。なんか自分で決めたら徹底的にすんねんけど、もう嫌って思ったら無理みたいなね。いや、私もリカさんに丸裸。その通り。まんま。なんかベローンですね。ベローンですよね。みんな言うわ、もうほんまね。だから、マサイさんが誰かから離れたなと思ったら、嫌いなんや、あの人。なんかあったんや、きっと、みたいなね。かもしれんね。いや、もうこれからリカさんの前要注意や。要注意や。要注意やけど無理やな。いや、おかえり。おかえり。見えました。見えた。ほんで、お世辞とか言えないですよね。はい、言えます。苦手ですよね。苦手です。だから、マサイさんに褒められたら、ほんまに褒められてんねや。そうです。心底言うてる。心底言うてるとこですよね。そう。お世辞言う人すごいなって思いますよね、逆にね。思います。だから逆に疑り深いんですよ。そう。私が全部そのまま丸裸やから、それをお世辞で返してくるやつ、こいつ何って思う。やつって言うた。ごめんなさい。いや。ね、だから自分に言われるのとかも苦手ですよね。逆にね。逆にそうです。ほんまのこと言うてって思うんです。でも褒められるの好きですよね。大好き。めっちゃややこしい。言うたややこしい。言うたややこしいんやけど、でもまあ、それもね、仕方ないかな。なんか映ってますね。映ってますね。だからそのね、気にしてほしいとかね、丁寧に扱ってほしいっていうところはあるんですよ。多分ね、その部分ですよね。なるほどね。で、2016がまあ、ご存知と思うんですよ。2月4日までですよね。はい。で、2017年が2月4日からまた始まるんですよね。はい。で、2017、10、2016は、結構ね、気抜けてた状態ですかね。
あ、そうですか。そんなことないですか？人間関係ちょっと気ぃつけなあかんかった時期だったりとかはなかったですか？人間関係はめっちゃ気つけてました。つけてました。あ、で、疲れやすいとかなかったですか？めっちゃ疲れてた。ああ、2016ね。もうなんか、そう。走りっぱな、そのコアラの私を無視して走りっぱなしやったから、ものすごい疲れてました。そうなんですね。結構ね、疲れやすい時期でもあったんですよ。なるほど。だから、疲れやすい時期にさらに頑張ったら余計疲れるじゃないですか。そういう人間ってそういう、こう、時期が、タイミングの時期があるみたいで、なんかちょっと頑張ったら、もう気づいたらめっちゃ、普通に何もせんでもいけてたわっていう時期とか、ちょっと発信したら、なんかめっちゃ人気が出てきたわとか、そういう時期もあるんですよ。で、2016年は、まさよさんにとって、ちょっと疲れる時期やったみたいで。そう。で、2017年が、体調もいい感じでね、ちょっと動かないともったいない感じですね。そうですか。だから、2017はもう全然動いていただいて、で、なんか、新しい計画とかもしあるんであれば、もう全然スタートしていただいたらいい感じみたいですね。そうですか。そう。で、ただ、こう、動くとね、人間関係のトラブルが出るんですよね。だそこ注意しといていただいて、だそれ知ってるのとね、知らんのとまた違うんでね。ね。そんな、だからこう、ウキウキ、フレッシュな感じ。なるほど。じゃとりあえず、新しいことしたかったら始めてもいいんですね。そうですね。それぐらいから始めていただいて、積極的にするように意識しながら、で、大体の年間スケジュールみたいなのを立てれるといいですね。わかりました。なんかそんな目標とか立てて動く方が動きやすい感じですよね。動きやすいです。動きやすいですよね。そう、だからそこもね、私と反対やわー思っていいなー思ってね。計画なく動くんですか？私ね、やってからやりながら考える人なんですよ。私無理。待たれへんからね。待てない子。もう待てんこって。待てなの。もう無理、待たれへんみたいな。そうなんですか。いや、私さっきにとりあえず目標とかそうなんがなかったら、だってどこ行ったらいいかわからへんから。だからもう家出るときも、もうどこ行くか決めんと出たりとかね。絶対無理。無理でしょ？絶対無理。そうありえへん。ありえへんでしょ？それ同じぐらい私ありえへんからね。もうだってその計画通り行くわけないやん、みたいな。そうですか。立てた計画通り寸ぶたがわず一日過ごせたら、よし、私今日めっちゃラッキーな日ですね。そう、もうそこでストレスになるかならないか。そうなんですか。そうなんです。だから計画立てれる人なんで、計画はもう、立てて動いていただいたらいい感じですよね。で、そんなに焦ってガンガン行く人でもないみたいなんでね。ただ協調性に飛ばしって出てるんで、そこにちょっと周りの状況も見ながらね、行っていただいたらいいかなと思いますね。わかりました。そんな感じでーす。ありがとうございました。また。失礼します。ありがとうございました。